どうも大輝です。今日はですね、皆さんご存知の方も多いかと思いますけども、北海道の一次産業者を主体とした北産レボ会誕生しました。ということでですね、今回は北産レボ会の顔合わせ会ということで第1回の集まりに、まあ、全員はね、来れなかったんですけど、まあ結構多くの方が参加してくれましたので、そちらの様子をちらっとだけね、自己紹介みたいな形でいろんな人が話をするので、そちらの動画を皆さんにお見せしたいと思います。で、その後にですね、北産レボ会の中の様子の取材の撮影とか、あとですね、釧路のどゆことライフ、あやの日常さんがですね、その会に参加して、いろんなお食事とかね、そういう会の様子をね、まとめてくれてますので、そちらの方も概要欄の方に載せますので、ぜひチェックしてみてください。それでは動画をご覧ください。どうぞ。すごい、すごい景色ですね。皆さん、今日は本当にお忙しい中お集まりいただきありがとうございます。僕のために集まったわけではないと思うんですけど、僕も僕のために集まってもらったわけではないです、皆さんいろんな北海道各地で、本当に精力的にというか僕がすごいパワーを感じた人たちに声をかけさせてもらって、ぜひ皆さんで交流を図って、みんなで、北海道を盛り上げるというか、みんなで楽しく、いろんな幸せの輪を作っていきたいなと思って、この北産 TV が北産レボ会というものを、発足させていただきました。で今日はその顔合わせ会ということで、僕自身そのなんか団体とか作るのはそんなに好きじゃなくて、団体作るのはどうなのかなというふうに思いながら旅をしてたんですけど、いろんな人たちが、いろんな思いでいる中で、なんでこの人たちがつながったらもっと面白いだろうなとかそういうのを思って、で、普通に LINE とか SNS があるので、そういうのにつながればいいかなと思ってたんですけど、なんか一つ旗があって、それに向かってみんなで一緒に何かをやるっていう方がいいんじゃないかなと思って、ただ僕自身その旗を決めたいとは思わないです。僕がこの旗を振るからこれに向かってみんなで行こうっていうよりも、今こうやっていろんな活動されている皆さんの思いをまとめて、じゃあこれをやってみようっていう選択を僕がしていくような感じになると思うので、僕がこれをやるっていうよりかは、今ここに集まっている人たちでみんなで意見を出し合って、こういう風にしていったらいいんじゃないかっていうのを決めて、じゃあそれに向かって北産レボとしてやっていきましょうっていうような形の団体というような形で僕がやっていきたいなと思ってますので、ぜひ皆さんの知恵と、そして皆さんの行動力とパワーを、僕に貸すというよりもみんなで出し合って、みんなで協力して尊重し合って、このレボ会、そして北海道を盛り上げていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。僕自身そういう旗を何か決めてやりたいっていうのはないって言ったんですけど、何個かやりたいなって思うのは、各町で、マルシェみたいな形で第一次産業の方が前に出て、とにかく第一次産業の生産者と消費者がつながるっていう場をたくさん作りたいなと思っていますので、そういった場所に僕が、尽力していきたいなというふうに思っています。なので皆さんの町でこういう場所があるとか、こういう会があるとか、そういったものがあったら、ぜひレモの方に、情報をください。でそこにレモとして紹介というか参戦ですね、したり、自分たちの独自で作ったりとか、そういった形でやっていきたいなっていうのと、なんか漠然とした将来的な感じとしては、僕そういうイベントとか人を集めるとか、そこに来た人たちが笑顔になるっていうのが一番いいと思うんですけど、その街が達成するみたいな、子供たちが笑顔になる、そういう意味でなんか花火大会みたいなのを漠然とやりたいなと思っているんですけど、それは漠然とまだ思っているだけなので、現実になるかどうかは分からないですけど、なんかこういうメンツがいればそういうのもできちゃうのかなっていうような考えもあり、そこが第一次産業の祭典になるように、そんな感じでいきたいなと思っています。皆さんはじめまして、初産別村から来ました、農業やってます、秋山直人と言います。主に、畑作、小麦大豆作ったり、園芸ちょこっとやったりして、はじめまして、僕は十勝の今月賞というところで、畑作やっております斉藤翼と申します。よろしくお願いします。主に大豆と小麦のみを作っておりまして、他に暇な時間があるので他の農家さんの仕事を手伝うというような形で、すごい自由な農家をやっております。十勝町由利町ので農業 と、和牛の方を生産しています萩原優太です。よろしくお願いいたします。作物で言えば、麦と
と大豆、あとダブル飼料作物系をやってるんですけども、その他にも和牛の繁殖っていうことでやらさせてもらってます。ビラ鳥町で農家をしております、水野と申します。基本的にはビニールハウスでトマトと、キュウリと、あと冬場は缶詰ほうれん草ですね。今日もあるのかな、はい、ということで缶詰ほうれん草を作ってます。十勝音付町から参りました長澤です。稲作農家をやっております。すごいですね、圧が栗山町で農家をやっています小木潤と申します。うちは米麦大豆芋を作りながら、個人的に、今日大輝くんが着てるロッティも自分が作ってます、アパレル展開や、今年からゲストハウス運営などいろいろ面白いことをやっていこうと思っているので、なんか一次産業の皆さんとお話ししてなんか視野とか広げられたらいいなと思っておりますので、一日よろしくお願いいたします。浜本町から来ました中尾です。農家をやっています。僕はですね、15年ぐらい農宿名王子を務めてまして、今年からなんかこう自由になりたくて独立しました。日高の村川町で、お米の栽培をやっております。中山農家の代表です。よろしくお願いします。日高の新日高町というところで養豚を行っております。養豚と精肉店をやらさせていただいております。今日シェフの方に、調理をしていただきますので、ぜひ食べてみていただきたいと思います。あ、名前言ってないですね。猪毛と申します。イノシシの糸箱ので豚を育てるイノシシと覚えてください。よろしくお願いします。シリフェシ館内は底田町を呼びました三国一号園の池田と申します。私はもともと設備会社をやっていまして、その傍らで、2021年から、冬作の、イチゴ作りに挑戦しています。南幌町から来ました。主にスイート、麦、大豆、スイートコーン、ミニトマトなどを使います。今日はどうしても大臣が来てくれると言われたので参加しました。そうです。農家にいながら門っぽい農園に書いてあるんですけど、地域おこしもやってます。今日いろいろお話できればなと思って楽しみにしてきました。よろしくお願いします。さっき今名前言ってなかったので僕からジョスさんって言います。リバイスで農業をしてます寺崎良太郎と申します。米、麦、大豆で回していまして、いろいろやってます。バッカン作り、ナバラ作り、いろいろとやっていまして、年は34歳です。結婚していて子供も3人います。市別町で漁師をしてます。で、息子がいるのでこう漁師の仕事を息子につなげたくて、いろいろ試行錯誤してやってます。自由な発想っていうのが一次産業が大事だと思うことが今欠けてる部分で、皆さんに意見を聞いて少しだと息子にそれを継承できればと思います。よろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは。新長町の三井市から来ました松本幸喜と申します。主にですね、日高で黒毛和牛の生産者として、日高昆布を食べさせて、育てる黒毛和牛小袋というものを生産しております。で、楽しいことと、飲むことで刺激のある話が大好きなので今日はよろしくお願いします。十勝の池田町から来た長島正則です。畜産をしています。ワクワクドキドキすることが起きると聞いてきました。終わります。道南のファミリー国町から来ました。まっすぐ来たから5時間ぐらいかかったと思います。3年前に農業法人を立ち上げました。僕は役員として入ってまして、今日社長が、用事がありまして来れませんでした。こちらの会には一緒に参加したいと思ってます。シリフェシの鴨江内村という、北海道で2番目に人口が少ない田舎から来ました。漁師してるんですけど、高校卒業からずっと漁師して、で漁師間の間では交流はあるんですけど、漁師以外の仕事とか、全くないので、今回こういう会を開くのがすごいありがたいというか、自分にも勉強になると思うので、今日はよろしくお願いします。皆さん、はじめまして。今、福岡県で湧いている白老町の、グランドパークの一戸と申します。仕事は、養鶏場を経営しているわけじゃないんですけど、養鶏場の一従業員ということで、今、自社の堆肥を使った循環型農業を取り組んで、それを鶏の餌にしようと、いろいろ取り組んでやっています。妻はですね、グループ会社で牧畜が展開してまして、バーガーと暮らして働いて、シュークリームを作る
ちなみにマザーズクラスはクラスでね、札幌と苫小牧に一応店舗があって、もしかしたら行ったことがある人もいるかもしれないなと思って、そうなんだね。皆さん、こんばんは。小笠原と申しております。今日は家族で来ています。妻の優香と、その青木です。もう一人、僕でゲームの中に来ている息子が、いますが、今日呼びに来ました。仕事は漁業、北海道の東北ですね、苫前町というところで漁業をしています。YouTube をやったりとか、いろんなこともやっているんですけど、もしまだ登録なさってない方がいればぜひ登録していただきたいなと思いますが、YouTuber が多くて、仕事 その信念というかやりがいを感じているのは持続可能な漁業を確立するということに対して、一生懸命、活動しています。その中で、今日は多分料理に出てくると思うんですけれども、田舎ブルーという名前でイタコという商品を作っています。まあ、よろしくお願いします。どうも、はじめまして、アマシリー郡大村町から来ました大橋亮太と申します。黒毛和牛の肥育、繁殖、純血田島牛の肥育、そして、精肉店をやっております。今日は一つ皆様よろしくお願いいたします。第一産業者ではなくてですね、大工君の活動に好意を持ってサポートをしています沖縄出身の岡間と申します。自分は、今後やっていきたいというのは、大工君のね、やることをサポートしながら、沖縄に縁があるので、皆さんの活躍を沖縄に届けたりできればなと思ってます。どうぞよろしくお願いします。皆さん、今日は、遠いところからですかね、わざわざこんなところまでありがとうございます。僕、そうですね、経歴とかを言うとちょっともうクソ野郎すぎて、皆さんにこう録画しないんだったらいろんな面白い話ができると思うので、農業に興味を持った、いや、これは後にします、ね、先に入ったら良くします。僕、そうですね、南東で農業法人で勤めてて、畑作をやってたんですけど、この会社にご縁があって、ここのワイナリーを拡大するということで、最初はこの畑担当で入って、この山をどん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 開拓して、約10ヘクタールに今、ぶどうの木が1万4000、5000本ぐらい刺ってて、で、なんでか気づいたら中間管理職にさせられて、もう上からも下からもパワハラに遭うっていう感じで、で、なんでか気づいたら今ウイスキーの蒸留を僕がしていて、日々頑張って、はい、皆さん経営者の皆さんが多いと思うんですけど、僕はまだまだサラリーマンで、ただ本当に北海道を代表する酒造りといいますかね、ワインだったりウイスキーを北海道のもので作って、世界に北海道らしさをこう発信していけたらなと、意気込みだけは大きいので、はい、あとここでちょこちょこいろんな人が来て飲み会をしたりしてますので、なんか皆さんまた縁があるというか、気軽に遊びに来ていただいて、交流を深めていけたらなと思います。ありがとうございます。今日ですね、料理の方を今作ってくれているのが串野町の森の先っていう洋食レストランの、料理長が来てくれています。で、料理長は後で紹介するんですけども、もともと和食、関西の方で和食をやっていて、今洋食レストランに勤めているんですけども、和食が得意ということで、今日は寿司とか、いろんな料理が出ています。で、それにあたっていろんな方から、ご提供いただきまして、本当にありがとうございます。で、渡辺さんに至ってはここの場所とワインを提供してくれたということなので、今日は、ね、ワインなくなるまで、お茶もなくなるまで、料理も食べきるまで、皆さんとやりたいなって思うんですけども、時間の都合上で9時一応閉会という形にしたいと思ってます。はい、ご視聴ありがとうございました。ということでね、北山レボ会無事に、川世界が終わりまして、誕生しましたね。ということで、すごい方たちが集まってくれました。で、今後もね、メンバーを増やしたりとか、活動を精力的にやっていきたいと思ってますので、まずですね、いろんなところでイベントをやっていこうと、食べ物系のマルシェですね。そういった形だったり、
あとは農業体験、漁業体験とか勉強会とかね、そういったものを、やっていこうと思いますので、興味があるという北海道の一次産業の方、まあ一次産業問わずですね、もしいましたら、気軽に連絡くれればと思います。概要欄の方にメールアドレスもありますし、まあ SNS やってますので、そちらの方で気軽に連絡くれればと思います。はい、ということでね、今回はこの感じで終了にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。高評価よろしくお願いします。じゃあね。